上手にろ過が進んでいるようです。それもこの砂浜や岩礁帯、海藻などのおかげです。台風も収まり、久しぶりにきれいになったこの湾で、秋のスナメリたちの行動を観察してみたいと思います。飛んでいても海がきれいで沖縄と思わせんばかりですが、間違いなくいつもの湾、潮目がありました。流木はあまり見えなくなりましたが、廃油があるのはいつも通りです。ここにはプランクトンや小魚も集まり、それを食べにスナメリが来ているはずです。いましたよ。何頭ぐらいいるでしょうか。夏の頃は春生まれた赤ちゃんを中心に、お母さん、お父さんなど5、6頭のグループを形成しているんですが、この頃になるとオスばかりのグループが目立ちます。この時も何頭ぐらいいたでしょうか。7頭ぐらいかな。すべてオスでした。潮目で小魚を狙っているのでしょうが、大きくなったシュモクザメがやってくるとみんな散らばってしまいます。これは白シュモクザメです。4メートル近いものを見たことがありますが、スナメリじゃなくても逃げてしまいます。上空からよく見ると、白シュモクザメの下にスナメリたちが待機していました。シュモクザメが去ったのを見てみんな上がってきたようです。どうやら朝食も終わり、それぞれスキンシップを始めました。前方の2頭の後ろでまるで待っているかのような2頭。順番が回ってきたようです。こんな風にしてそれぞれが体をこすり合ったり、コミュニケーションを図るのです。でも全部オスなんですよ。何か見えちゃいましたよね。生殖突起です。オス同士、これもよく分かりませんが、なぜか生殖突起を出して触れ合ったり、背中のキールと呼ばれる黒いブツブツをこすり合ったりするのが観察されています。それがまた何とも気持ちよさそうなのです。ただこれはスナメリに限ったことではなく、マッコウクジラやシャチなんかでも観察されています。こんな時はとてもリラックスして、まあとにかく楽しそうです。他の3頭もこんなところにいました。7頭はそれほど離れることはないようです。こうしたグループが数キロの範囲にいくつか形成されているようです。繁殖時のオスたちや餌を取る時のメスたちはとても激しいのですが、この様子を見る限り、普段スナメリたちはとても穏やかに暮らしているようです。
そういえばボノボなんていう霊長類も似たような行動が観察されています。こうした観察は始まったばかり、これから明らかになると思います。まだ子供ばかりの群れがやってきました。2歳未満がほとんどのようです。そういえば未だによく聞かれますが、スナメリはイルカですよ。歯があるクジラの仲間で、4メートルより小さいものをイルカという愛称で呼んでいます。それに対してザトウクジラやシロナガスクジラのようにヒゲしか持たないヒゲクジラなんていうグループもあります。透明度が高いのでスナメリたちの海中の様子がわかります。すごく小さなスナメリが混じっていたので、一頭はメスかと思っていたのですが、お腹をゆっくり見てみると、やっぱり全部オスのようです。この行動にはスキンシップだけではなく繁殖期の練習も含まれているようです。そのためメスが入っていないのかもしれません。そう感じるのは人間だけでしょうか。詳しいことはまだ分かっていないのです。普段は少し潜っただけで見えなくなってしまうこの小さな湾、こんなに透き通ったのは久しぶりです。優雅に泳ぐスナメリたち、それを上空から見ているのは、さらに楽しかったのは言うまでもありません。ようやく親子のスナメリを発見しました。赤ちゃんといってももうかなり大きいようですが、一頭は間違いなくメスの母親です。なぜかこの2頭は仲良くコミュニケーションを取り合う2頭のオスに近づいて行きます。赤ちゃんといってももう2歳に近いようなので、オスであるならばそろそろ引き渡さなければなりません。品定めでもするかのように、お母さんは赤ちゃんを連れて2頭のオスの周りを泳ぎます。オスたちもそれに気がついたようで、そーっと赤ちゃんの近くへと寄っていきます。一頭が赤ちゃんにコミュニケーションを取りに行きましたが、赤ちゃんはお母さんから離れようとはしません。もう一頭も、そしてまたもう一頭がと、赤ちゃんをお母さんから離そうとしますが、一向にその気配はありません。しびれを切らしたのか、お母さんの方から2頭に近寄っていきます。それでも赤ちゃんにその気がないようなので、2頭のオスは諦めてしまったようです。そうすると今度は親子の方から近づいてきました。どうやらスナメリの中でも
いろんな駆け引きがあるようです。何かを察した一頭がお母さんスナメリを話しにかかります。お母さんの方が子離れできていない可能性もあるからです。まるで繁殖期のように激しくお母さんスナメリを追い立てます。お母さんはとうとう諦めたのでしょうか。違いました。まだまだ子供のそばにいたいようです。それでもなぜかこの2頭のオスは諦めません。赤ちゃんからお母さんを引き離そうと必死になって追い立てます。最初は親離れさせようと自ら近づいてきたお母さんでしたが、いざその時になってみるとまるで人間のようですね。とても貴重なシーンを見ることができました。波間に隠れているのはシロシュモクザメです。何か魚の群れを追いかけているようです。よく見るとこれはサヨリたちです。こうして魚たちが群れをなすのは一尾だと食べられておしまいですが、群れならば生き残ることができるからです。ちなみにサヨリとダツは同じ仲間なんです。下顎だけが伸びているのがサヨリ、上顎も下顎と同じように伸びているものをダツと言います。まるでイルカとクジラの違いのようですね。この1メートルを超える大きなダツの正式和名はオキザヨリとなっています。日が高くなり、波とスナメリとドローンの区別がつかなくなってきました。でもとても綺麗なコントラストです。さてと、そろそろ帰ります。ではまた次回。